で、豊さんも、ね、自分が秋山博信はコカイン中毒だって言ってたじゃないですか。麻薬中毒だと。で、そういうことを証明してくれたっていうことでね、マゼルクさん、ハルテンパシです。あ、ハルテンパシです。さっき言ったか。マゼル、あ、なかったです、通知。あ、すいません。シューマさん、ハルテンパシです。あります。というところで、まあ、証明してくれたものもありますし、もう、その、リジュー豊さん、まあ、映画出すじゃないですか。